そんなに僕 YouTube 見る派ではないんですよね、うん、普通にスナック感覚で毎日くらい見てるやつが最近あるんですよ。結構ね、登録者がいるんですわ。12万人います。あー、まあまあ銀のないんでしょ。おーチャンネル、おーチャンネル、おーチャンネル、まだ何系かも何もわからない。何もわかんないですよね。でも一回見てもらおうかな。はい、こちら見ていただいた通り、はいはい、昆虫をツンツンする YouTuber です。おもろそう。これめっちゃおもろいんだよ。めっちゃ興味あるから。なかなか昆虫ツンツンしたくないもんね。そうそうそう。しかもめちゃくちゃキモいね。虫とかを山奥で見つけて、なんとか中のなんとかですねってめっちゃ詳しく解説しつつ、ツンツン、おお、可愛いですね。愛してる。虫をめっちゃ愛してる。それいいね。キモい虫大好きなんですよ僕。造形が。アシナガバチの巣を指でツンツンやばくない？やばい、危ない。これやばいことだよ。じゃあこれを見ていきます。アシナガバチの巣を指でツンツンした結果。タイトルバカだ。危な。うとご皆さんこんにちは。私の名前は、おーちゃんと言います。お買い物見たさですよ。いやー、すごい。なんか再生数欲しいからやってるとかじゃなくて、虫が好きっていうのはまたいいですよね。好きなだけなんだよ、本当に。声聞いて思ったけどさ、これめちゃくちゃ芝居で影響されてる大ゴキブリ探す動画の芝居でさ、完全にこの人だったよ。人工の紐に擬態したガジャルンルンって、ほら好きだとね、なんか真似ちゃうとかありますけどね。まあまあまあね、 YouTuber、YouTuber に影響受けますからね。芝居を形成してる一部ってもうとすごいですよ。じゃあ次料理行きます。